ちょっと待って、どこに一回戻って逆の方。ドローンを操縦するのは高知市の高知商業高校情報マネジメント科の2年生17人です。毎年修学旅行で東京や鳥取を訪れていましたが、今年は新型コロナの影響で中止に。代わりに宿泊をしない研修旅行として車で1時間ほどの四万十町を訪れました。ドローン映像に力を入れる四万十町で情報発信を学ぶため、操縦や撮影を役場職員に教わり、生徒たちが初挑戦です。なんてこれ100点取れへんよ。で、はい、ゆっくり上げて。うわえ、どう。ほんで、あ、で、こっちか。え、うまない。うまい。難しかったです。なんか方向感覚がわからない。やってみると操縦は意外と難しかったようです。次に訪れたのは、3、2、1、オッ。今年四万十町東和にオープンした四万十川ジップライン、話題のアクティビティにも挑戦です。マジで緊張する。もうマジで怖い、ほんまに怖い。1、5。町の取り組みを体を張って体験しました。四万十の豊かな自然を一望しながら楽しめたので、いい体験ができてよかったです。残念な部分が多いんですけども、それ以上に四万十の方々が私たちのためを思って至る所で手を尽くしてくれたので、とても満足しています。明日は四万十ケーブルテレビを訪ね、水中ドローンの見学などを行うということです。